はい、こんにちは、なのかです。今回はですね、人間関係で何より大切な2つのことっていうことでお話ししたいと思います。まあ、人間関係って言ってもですね、まあ、ほぼほぼ人生っていうこともね、言っていいと思うんですね。やっぱり何か悩んだり苦しんだり悲しんだりしてる時って、皆さんその原因ってほとんど人間関係じゃないでしょうか。まあね、お金のことだったり体のこととか他にもありますけど、まあ大概ですね、人間関係のことをずっと何か考えてたり、何か誰かとこういざこざが起きてるとかね、仲が悪くなっちゃったとか、まあそういうふうに人間関係って大きな比重をね、私たちの生活人生でありますよね。ですから、この人間関係をまずいい状況にしとけばですね、この人生の大半の悩みとか苦しみがですね、減るんですよね。まあ、なくなるって言っても過言ではないんです。まあ、それはですね、どういうふうにしていけばいいかっていうのが今回のこの2つのこと、距離感と依存っていうことなんですね。で、やっぱりですね、距離が近すぎる、あるいは依存しちゃう、まあ、ほぼほぼ同じような感じなんですけどですね、やっぱりちょっと言葉としてね、2つ書いたんですけど、まずですね、その距離感っていうことなんですけどね、私過去動画にですね、パーソナルスペースっていうことをテーマにした動画がありまして、まあ、講義式でですね、こうホワイトボードに文字をこう書きながら説明してますので、ぜひですね、そちらもですね、合わせてご覧ください。人っていうのはこれ以上入ってほしくないっていうね、そういうパーソナルスペースがあるんですよ。まあ、そのね、パーソナルスペースの幅ですよね。範囲っていうのは、例えば対象者が家族とか友達とか恋人、夫婦、それと赤の他人、まあ、いろいろですね、その人それぞれで距離はありますよね。でもですね、その家族とか恋人とかね、友達、本当に自分としてはすごくこう近しい人だと思っている、認識しているその相手であってもですね、そのパーソナルスペースっていうのはその相手は持ってるんです。だから親子関係でも、親が子供にグイグイ言ってですね、ああだこうだってこうね、いろいろ口出しをしたり、いろいろしつけだと思ってね、いろいろ言っちゃう。それってですね、その子供からしたら、いや、お母さんお父さんこれ以上入ってこないでっていうことなんですね。親だからってこれ以上入ってこないでよっていうことなんです。でもそれをですね、もう突き破ってですね、親がぐいぐい子供に入っていっちゃうとですね、まあいろいろ反抗されたり、もうね、嫌いになられたり、家を飛び出されたりするわけなんです。だからそういうふうに距離感っていうのはめちゃくちゃね、親子であろうと、どれだけ仲がいい友達恋人であろうと、ちゃんとですね、距離を保っとかないとですね、本当にその関係がいずれ壊れます。今なんとかつなぎ止めてると思ってもですね、相手が迷惑をしてるわけなんですよ。だから自分としては、いや、私はね、あなたのこと思ってるから、子供のこと愛してるから、友達が好きだから、彼氏彼女が大好きだからっていう、その大好き大好き愛してるっていうことで、まあ、自分のその思いだけを貫き通して距離感をめちゃくちゃ縮める方っていうのがね、いらっしゃるわけなんです。そうすると相手はもう嫌になるんですよ。そうするとね、せっかく最初はいい関係だったのが、もう必ず壊れていきます。で、ご飯とかは腹八分って言いますけど、まあ、最近はですね、腹八分もいらないっていう感じになってますよね。とにかく、こう、人間っていうのは食べ過ぎっていうことでね、その一日三食きっちりと食べなきゃっていうのも、それ思い込まされてきてるわけなんで、いや、お腹が空いた時に適宜食べればいいだけなんですけど、いや、絶対的にこれだけの量は取らなきゃいけないとか。だから、いつも満腹状況。そうすると体がですね、良くない方向に行っちゃうっていうことなんですね。だから少しちょっとね、お腹が空いてるかなぐらいの時が一番体調がいいとかですね、そういうこともありますよね。だから人間関係もちょっとなんか足りないかなって思うぐらいが一番いいんです。あんまりですね、こう関わりすぎて距離を縮めすぎて、常に私はあの人と関われてる、嬉しい。それはですね、自分の方のその欲求を満たしてるだけで、相手からするとめちゃくちゃですね、もう迷惑なことなんですよね。そのパーソナルスペースのことから言うとですね。だから人間関係も腹六分っていうことでね、もうほどほどでいいんです。ほどほど連絡をする。ほどほどのいい距離感、腹六分ぐらい。ちょっと足りないなぐらい。
でもその足りないなぐらいが心地がいいんです。だってそれ以上に熱を込めないから、相手ね、その自分が好きだな、この人と関わりたいなと思う、その相手もこの自分に対して心地よく感じてくれるんです。あ、この人ぐいぐい来ないからすごく楽だな。ね、連絡を本当に大切な時だけする。それですごく居心地がいいな。あ、この人とは付き合いやすいな。なんか干渉されないからいいな。それでですね、相手からも好感を持たれるんですね。でも距離を縮めた途端に相手は拒絶反応を示します。それがですね、もし拒絶反応を示さない相手で、いや、いつでもウェルカムだよ、みたいな。いや、いつでも連絡してきていいよ、もうガンガンしてきていいよ、すごく嬉しいよっていうね、もしそういう人が稀にいたとしたら、その相手もですね、自分にガンガン来ます。自分もですね、距離を保てないタイプの人なんです、そういう方は。だから自分もぐいぐい行くタイプだから相手からもされてもいいと思ってるんです。自分もやっちゃうから。だからそういうね、自分がぐいぐい行った相手が全然それを拒絶せずに喜んでくれてるとしたら、いつか自分もその相手にぐいぐい来られちゃいますよってことなんです。同じことされちゃいますよっていうことなんです。パーソナルスペースにぐいぐい入って来られちゃいますよっていうことなんです。だから用心しないとダメなんです。ぐいぐい来る人は。いずれですね、本当にね、その次の依存になっちゃうんですよ。じゃあ私だったら、この私にものすごく依存してきちゃう。距離を最初にぐいぐい縮めてくる人はいずれ私に依存します。いずれというか、もう最初からしてるかもしれません。最初から依存してるからこそ距離を縮めてきてる。それはですね、距離感と依存はもう同時進行の時もあるし、まあ、だんだん依存してくるっていうこともあるわけなんですね。で、その依存っていうことに今度なってしまうとですね、もうその人が自分にね、本当にこう関わってくれないと嫌だ、寂しい、悲しい、なんで私に返事してくれないんだろう、なんで関わってくれないの、私はこんなに連絡をしてるのに、なんでってこうね、なんでが今度出てきちゃうんですね。それ依存しちゃってるからなんですよ。さっき言った距離感をいい感じで保ててないから、自分がぐいぐい行っちゃってるから、自分と同じように相手も返してもらわないと嫌だ、何なのって今度はですね、その人に対して最初は好きだったのに今度恨みになっちゃうんですよね。人間って本当にすぐね、負の感情に変わっちゃうんです。だから誰かに依存するとその人をいずれ恨むことになっちゃうんですよ。だってその相手は自分と同じように誰かに依存するタイプじゃないっていう場合がほとんどだからなんです。同じように依存してくるね、依存同士だったらいいかもしれませんけど、まあいいかもって言ってもね、それも全然良くないんですけどね。大概の人がね、人から依存されるのって嫌がるんですよ。拒絶します。そうすると、何なのこの人って、自分がその人を嫌いになっちゃって、嫌いになるだけならいいんだけど、恨んじゃうってことまでなっちゃうんです。そうすると、また一人、この世の中で誰かを恨むっていうことがね、増えて、もうなんかこう、負の感情だらけになっちゃうわけなんですよ。だから、人との距離感が保てない人、そして誰かにすぐ依存しちゃう人は、負の感情をすぐ抱きがちっていうことなんです。誰かに対して。だから人間関係が良くなるわけがないんですよ。だから距離感を本当に保ってください。誰かとの距離感、腹六分。あ、なんかもうちょっと連絡したいけど、まあここで終わらせとこう。今度向こうから来た時に返事しよう。まあそういう感じですよね。で、依存っていうのはですね、どういう人がなりやすいかというと、やっぱり自分の人生があんまり幸せじゃない。辛いとか、なんかあんまりいいことが起きてない。それで友達もあんまりいないとかね。まあいてもあんまりこう楽しくない。なんか友達といても全然ね、満たされてないとか。恋人もそうですよ。恋人がいるいないに関わらず、自分の心が満たされてないから、誰かこの自分の人生で新しい人と出会った時に、あ、この人だって思ったら、もうその人に依存しちゃうんですよね。もうその人のことばっかり考えちゃう。あ、私この人大好きだ。あ、この人と関わっていたい。そうするとその人にまた連絡を入れちゃう。ね、電話しちゃう。会いに行っちゃう。どうしてるんだろう今。私のこと考えてくれてるかなってね。もうずっとその人のことを考えてしまう一日になってしまうんですよ。まあそこまでいかなくてもですよ。ほとんど考えてしまうとかですね。で、その人がもうこの自分の人生でものすごく大きなね、もう本当に比重をね、持ってしまうとか。だから誰か一人を自分の人生の中の比重をですね、大きくしない方がいいんです。誰とでも同じぐらいの距離感で、もう本当フランクにあっさりと、もう爽やかに関わってください。そうしないと、その相手との関係がもう速攻で終わっちゃいます。
だって相手から拒絶されるからなんです。だから距離感を保てない方、いい距離感で誰かと付き合えない、関われない方と、すぐ依存しちゃう方、依存してもうべったり、そうやって自分からぐいぐい行っちゃう方っていうのは、その相手と必ず縁が終わってしまいます。せっかく出会ってもですね、もう終わってしまうんですよ。でもその終わってしまうって言っても、それがですね、気づきとか学びなんですね。ああ私はなんであの人とこうやって縁が終わっちゃったんだろうか、最初いい感じだったのにってね。その最初いい感じっていうのは、まだ分かってないからいい感じと思ってるだけなんです。自分がそういう、こう距離感を縮めたり依存しちゃうことをまだ始めてない時はいいんですよ。でもそれをね、もうどんどん始めちゃって、その人との関わりをそうやっちゃうと、もうその相手とはもうその瞬間に終わります。これは必ず終わるんです。それ親子であろうとです、恋人でも誰とでもなんですよ。だからどうかですね、この人いいなと思った人が自分の人生に現れた時こそですね、本当に注意してください。距離感と依存、その2つをちゃんとですね、本当にこう気をつけて、普通にですね、もう本当フランクに、さっき言ったね、あっさりと、もうべったりをしない、もうしょっちゅうしょっちゅう連絡を入れない、そして長文を送らない、長文を送るっていうことも本当に良くないですよ。相手が望んでないことを自分がいいと思って送っちゃうんですね、そういう人たちっていうのは。だからですね、それもほどほど、もう本当に短文の方がいいです。それで何回も何回も送るっていうのは、相手にとってその距離感を縮めてるっていうことと、なんか自分に依存してるなこの人って思われちゃうので、もう本当にですね、あっさりと人間関係はされてください。そうするとずっとその人と関わっていけます。いい距離感だとずっと縁が続きます。それはお互いが心地よくなれるからなんです。でも依存型、距離を縮めるタイプの方は、それがどうしてもね、もっともっと連絡したい、もっと関わりたい、もっと自分の方を向いてもらいたい、いやもっと会いたい、もっともっとってなってしまうんですよね。もうそれがですね、本当に不幸の始まりなんです。まあそういうお話でした。人生の中で人間関係っていうのが本当に大きな比重がありますから、今回お話をさせていただきました。では今回もありがとうございました。